悪いニュースには皆さんうんざりしているんじゃないですか。というわけで2020年の面白くて変なニュースだけ見ていきましょう。ブライトサイドがお届けします。世界中がロックダウン状態なので大都市の通りには誰もいません。しかしそれも長くは続きませんでした。道路、広場、公園には野生動物が新たに乱入してきたのです。幸いにも自主隔離は解除され、人々は普段の生活に戻りました。しかしもし隔離生活がもっと長く続いていたら、映画の予告編風に見ていきましょう。銀河の果てからやってきた勇敢な探検家チームが苦境に立たされます。戦いに敗れた船長はクルーを救うために船を未知の領域へとテレポートさせました。捕まれ、接近中だ。何に？地球だ。なんで地球なんだ？エイリアンの侵略が大好きだからだ。若い惑星は宇宙の暗闇の中にある楽園の島のように見えるかもしれません。なるほど、霊長類の末裔か。あれはなんだ？霊長類には見えない。しかし悪夢に変わることもあります。こっちだ。彼らは霊長類のようだ。すいません。私たちはあまりにも長い間隔離生活を続けた。一つの問題を解決しようとして別の問題に気づかなかったんだ。そして彼らに不意をつかれた。逃げ出そうとした者は追い返された。私たちは毎日街が占領されるのを窓から見ていた。助けてください。いつかは、いや永遠にしないだろう。地球を救え。地球自身から。これは君たちの惑星なんだから返す。人間が地球で最も危険な動物だ。証明してみろ。イエー。おい、頑張れよ。オレゴン州警察は3月に奇妙な電話を受けました。トイレットペーパーを切らしたという理由で何度も警察に通報するのです。このような状況で警察がどのような手助けができるかは分かりませんが、誰かがこの事件を映画に撮ったらどうなるか見てみましょう。今日も退屈な一日だった。最初は良かったんだ。覚えてる？犯罪者たちとか。この仕事がこんなに退屈になるなんて。危険が恋しいよ。ああ、俺もだ。ジョーンズ刑事です。お願いです。また亡くなったんです。誰か助けて。奥さんどうしました？住所を言ってください。モンズ、起きろ。聞いたか？危険が恋しい。昨日の夕方置いておいたんですけど今はないんです。立ちの悪い冗談なのか？トイレットペーパーがなくなったから警察を呼ぶって？
なくなったんじゃない、盗まれたんだ。家の中で最も安全な場所が警察をからかってるんだ。最も危険な場所に変わることもある。動くな、みんな怯えてるけど俺たちは何も持ってない。なんて言えばいい、ウェットティッシュがあるとでも言うのか。動くな。次のニュースです。ソマリアでは人々が鬱や不機嫌に対処するために精神科医を訪れています。これだけではニュースとは思えませんが、その精神科医はハイエナなのです。そう、真の野生のハイエナです。人々はハイエナが不機嫌の原因となる邪悪な精霊を撃退できると信じています。ハイエナは檻の中にいて人が近づくと唸ります。これが治療。もしこのハイエナが大都市に住んでいたらどんな人生を送るのでしょうか。見ていきましょう。新しい仕事を得て生活基盤もしっかりしています。セッションには何も期待していなかったけど、あなたのおかげで生き返りました。彼はグレッグ。彼はハイエナで人々を幸福にする手助けをしています。しかし彼には大きな問題がありました。先生、私の話を聞いていますか。誰も彼が幸せになる手助けはできないのです。運命のささやきが聞こえたら耳を傾けた方がいい。自分探しのために、先生大丈夫ですか。探さなければいけない。ハイエナの幸せ探し。